フロリダスッポンは、スッポンかアメリカスッポン族に分類されるカメ。要注外来生物。アメリカ合衆国固有種最大高長60センチメートルと、アメリカスッポン族最大種。オスよりもメスの方が大型になり、メスは最大でも高長3センチメートルほど。背校前縁部に、イボ状の突起がある。色彩は、灰色や褐色、暗緑色。 幼体の肺甲や皮膚は黒か主食で肺甲には赤やオレンジ色に縁取られた黒か主食の模様が入る。また頭部には目甲部から下顎にかけて黄色い筋模様が入るが、これらの斑紋は成長に伴い消失する。底質が砂や泥の河川、湖、地層、湿地等に生息する。底質に潜り頭部だけ出していることが多い。植生は 動物食傾向の強い雑食で、魚類、両生類、昆虫類,類、甲殻類、貝類等を食べる。主に無脊椎動物を捕食する。繁殖形態は、卵性で水辺の地面に穴を掘って1回に2から14個の卵を産む。ペット用として飼育されることもあり、日本にも輸入されている。主に飼育下で大量に養殖された幼体が流通する。 アクアリウムで飼育される。床材に細かい砂を敷き潜れるようにするが、厚く敷いた砂は排泄物等が溜まりやすく水質が悪化しやすいためこまめにメンテナンスを行う。日光浴も行うため陸上も設ける。大型でケーブが長いため噛みつかれないように注意が必要。主に幼体が流通するがオスでも比較的大型になるため、 大型のケージが用意できない限り一般家庭での飼育には向かない。大型になることや温帯に分布することから属単位で要注意外来生物に指定されている。ありがとうございます。